ネガテリウムくんも上に乗った時に下向きで開けていただいて、はい、どうもシンです。本日もアークサバイバルアセンディットをやっていきます。本日はですね、ジェネシスパート1対応万能落とし穴トラップのご紹介です。アークサバイバルアセンディットジェネシスアセンディットパート1が実装されました。以前ご紹介して大人気の簡単万能トラップなんですが、飛行生物ありきのトラップになっているので、飛行生物が利用できないジェネシスでは少し使いづらいトラップとなっております。なので、ジェネシスでも使える簡単なトラップができたので、ご紹介していこうかと思います。非常にシンプルなので、初心者の方でも簡単に作れるものとなっております。ぜひご活用いただければと思います。地上生物、ジャンプしない生物であればですね、大概の生物が適用できるものとなっておりますので、ぜひご活用いただければと思います。普段ですね、アークについてトラップ動画、建築動画、冒険動画、ニュース速報的な情報発信であったり、チュートリアル、アークストーリーなど、アークを楽しむコンテンツをご紹介しております。ちょっとでも面白かったよとか、役に立ったよとかございましたら、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。では、本編、どうぞ。ではですね、作り方からご紹介していきます。必要素材はこちら。土台が1つ、壁が2枚から7枚。あと、傾斜があるところはプラスアルファで必要な場合が出てきます。スロープは1個以上。全方位にしたり、1個じゃ乗せるの誘導難しい方は3つ貼ったりとかありますので、そこはご自身に合わせていただければと思います。そしてセラードア台。壁に関しては大きい生物であれば最低2枚あれば捉えれるんですが、考えるのめんどくさい人は7個で覚えておいていただければと思います。では実際作っていきますね。まず土台を置きます。高さは一番下でいいです。次に壁を置きます。そしてセラードアをこの向きに置きます。横に開く形ですね。このまま下向きに開くようにします。そして屋根。これで上まで上がれるようにします。別に階段でもいいです。1個でなかなかうまく誘導してですね、上に乗せれない場合は横に貼っていただくと誘導はしやすいかと思います。また、こっち側にも貼っていただくと3方向誘導できたりしますので、そこは生物に合わせていただければと思います。今回は1個でいきますね。そして壁を貼るんですが、2枚貼るだけであればこのまま壁でもいいんですが、この石の低い出入り口に設置していただきます。一番生物が抜けづらいものですね。ただしサバイバーは抜けれるという状況になります。基本形、1マス抜けれない生物であればこれだけで捉えれます。ノックバックある生物に関しては、ここに壁を張ってですね、ノックバックで下に落とされないようにしていただくと、はめる前に上から落とされてめんどくさいことにならないようにすることが可能です。その他、1マス抜けれる生物に関しては、このように空いているところを設置していただければいいです。これで、ここを通れない生物は全て捉えることが可能です。地上生物であればですね。かなり小さい生物とかであれば、回転扉とかで自分だけ抜けて閉じるという手段を取れば、どんな生物でも捉えることができます。ジャンプで抜けれちゃう生物はちょっと別になるんですが、それ以外であれば抜けれないようになっているので、ご安心いただければと思います。以上です。ではですね、続いて使い方になります。
実際、誘導に関してはですね、攻撃食らう可能性があるので、地上生物、もちろんジェネシスでなければ飛行生物でもいいんですが、ペットに乗って誘導するか、もしくはサバイバーで誘導する場合は、盾装備していただければと思います。別に木の盾でもいいです。ライオット透明なんで、撮影的にライオットにしてます。比較的サバイバーの方が誘導はしやすかったりします。では実際やっていきますね。まずはレックスからまっすぐ誘導してもらって、盾をかばいます。ちゃんと上に登るまで待つ必要があるので、上登ったら開けていただく。で、抜けると。以上です。レックスは1マス抜けれないですし、高さもあるので2個でいけるんですが、この状態ではめることができます。当然ながら抜けることはできません。ただ、レックスの場合、ノックバックがあるので、上に完全に登るまで開けないといけないので、上にずっといないといけません。ノックバックで落とされるとですね、追ってきて下に降りてしまうので、めんどくさいことになりますんで、完全に登るまで壁の前で落とされないように耐えていただく必要があります。なので、盾がいるということになります。ただ、木の盾でも削られるぐらいまで待たなくても上に登ってきますんで、木の盾で十分です。では続いて別にパイロメインでなくてもいいんですが、肩乗せにできるんで、パイロメインだと最悪肩乗せに切り替えて通って抜けることができます。ただちょっと体大きいんで、できればジャンプできるラベジャーとか、その辺の方が誘導はしやすいかと思います。体小さいですしね。はめる生物と乗る生物によってですね、ここを囲う扉枠なども両扉枠であったり、変えていただければいいです。パイロメインであればジャンプして抜けれますんでね。強制的にダッシュで抜けれる分結構有用だったりします。ちょっと体でかいんで誘導難しい場合あるんですけどね。続いて基本誘導が難しいメガテリウムくんにしますね。メガテリウムくんも上に乗った時に下向きで開けていただいて、あとはジャンプで抜けていただければ問題ないです。ただ、パイロメインくん、下手するとこうやって燃やしちゃうんで、そこだけご注意いただければと思います。多少ダメージ入ってしまいますんでね。強引に抜けることはできるんですが、炎が入ってしまう可能性がありますんで、そこだけご注意いただければと思います。できればラベジャーとかの方がいいです。あと、落とし込み型で難しいアンキロサウルスくん。アンキロサウルスくんもですね、フェイト取って、そのまま向かってきてもらえればですね、そのまま登ってきてくれますので、開けて、逃げると。割と降りてる間攻撃してこないので、スルッと抜けれたりします。あと、生物によってですね、ここ抜けれる生物であればですね、ここで止まってくれるので、簡易万能トラップと同じ感じでですね、下に入ってきた時に開けるという手段でもいいです。アンキロくん実は体でかいんで、1マス通れない。上に登ってきてもらう必要があります。なんで、大体の生物ははめることができます。あとはここに貼る壁の種類とかですね。大体これが一番通れないですけど、うまく調整していただければ誘導しやすいと思います。もちろん余裕あるんであればスロープ3つ貼った方が誘導しやすいですしね。ほぼ攻撃受けずにアンキロくんでも捉えることが可能です。ただ攻撃されちゃうとですね、ノックバック結構大きいので、壁あると割と安全だったりしますね。レックスくんは絶対的に上の壁あった方がいいです。他の生物はそんなに大丈夫だとは思うんですけど、体でかいんでね、ちょっとうまく登るまで強制があります。ちなみにこのトラップ、ギガには向かないのでご注意ください。攻撃される前提でいる必要があるんで、攻撃力が高いギガには向きません。その他の生物であれば大体追ってきてくれる生物であればはめることができますので、ぜひご活用いただければと思います。以上です。はい、ではいかがでしたでしょうか。本日はですね、ジェネシス対応万能落とし穴トラップのご紹介でした。これですね、今平らなところで作ってますが、傾斜があるところでも使えます。傾斜分、スペースが空くんであれば、その分壁を張ればいいので、
同じ形で入り口が生物に合わせる段差あんまりないようにしていただいて、奥側傾斜に合わせて高く設置していただければいいです。もちろんスロープ伸ばしてもいいんですが、傾斜の高い側にスロープを置いていただいて、傾斜の低い側壁で閉じるという手段を取っていただければ、傾斜がきついところでも使うことが可能です。これであればですね、飛行生物が使えないジェネシスでも簡単に大半の生物を捉えることができますので、ぜひご活用いただければと思います。どうしても全部囲う場合はですね、ジャンプできる生物であったり、サバイバーで抜けるかしていただく必要があるんですが、パイロメイン抜けれる確率は高いんですが、炎が当たってしまう可能性もありますので、多少ダメージが入ってしまいます。生物によってはそのダメージでですね、ゲームができなかったりする場合も出てきますので、できればラベージャーであったり、小柄でジャンプできる生物などが好ましいということになります。ブローバックのような2段ジャンプとかですね、その辺でも大丈夫だと思います。レックスサイズとかでなければそんなに攻撃食らうことはないと思うんですが、レックスだけいくつか攻撃食らわないと完全に登るぐらいまで上がってこないというところがあると思う。そこだけ耐えれる生物用意したりとかですね、木の盾でいいんで盾用意しておいていただければと思います。では本日は以上となります。アークについて困ったことがあれば、ここのチャンネルに来れば解決できるチャンネルを目指して頑張っておりますので、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。応援したいよっていう方はメンバー登録もよろしくお願いいたします。その他、Twitter や Discord などアークに関わる情報発信、コミュニティなども行っておりますので、詳しくは説明欄ご確認いただければと思います。また次回お会いいたしましょう。バイバイ。